様、東京国際空港羽田に着陸いたしました。この飛行機は南ウィーク8番ゲートに到着いたします。お急ぎのところ恐れ入りますが、シートベルト着用のサインが消えるまでシートベルトはそのままお締めください。上の棚をお開けになる際には手荷物がずれていることもございますので十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。お降りの際には携帯電話などの忘れ物をなさいませんようお座席周りをお確かめください。早炊きの上のくぼみもブラシ外で体が来るのが待ち遠しい時期となりました。どうか皆様お体大切にお元気でお過ごしください。今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空をご利用くださいまして誠にありがとうございました。飛行機はただいま一旦停止しておりますが、定められた駐機場に向け、後ほど再び地上走行再開いたします。どうか今しばらくお待ちください。様にご案内いたします。ただいま入りました情報によりますと、私どもの飛行機が出機する予定の駐機場は前の飛行機でまだ使用中とのことでございます。この前の飛行機が出発し次第、私ども定められた駐機場に入る予定でございます。お急ぎのところ大変恐れ入りますが、どうか今しばらくお時間を頂戴いたします。ご迷惑おかけし申し訳ございません。